始まるよ、バフ。準備だって大変なんだから。そうだよ、どうせ俺たちどこへも行けやしないんだから。オッケーオッケー。はい、君たち慌てないで慌てないで。では皆さんお待たせしました。じゃあ早速始めましょうか。うん、さあイントロ頼むよ、ゴーマ。やっと始まったぜ。Country Bear Jamboree。 これからお見せするのはなんと我がアメリカ音楽の輝ける遺産。そうは言ってもそんなに難しいもんじゃありませんよ。そう、楽しいおしゃべりで愉快な歌がいっぱい。じゃあ最後までごゆっくりお楽しみくださいね。おいおい、あのピアノ音が出てるよ。いささかお見苦しいが、とっても愛すべき我が仲間 The Five Bear Rags。 ラスゴーマー。さあ行ってみようか。さあ楽しいクマのベアバンド、キーはご存知 G ですよ。ジグとジェンとテッドにフレッド、もう一人おりますテネシー。ジグの楽器はバンジョー。荒いボケまで叩いちゃう。カントリービートに乗っかって足踏み鳴らすいい男。ジェンが弾くのはバイオリン、弓はお庭のヒッコリー。心が弾むとあら不思議、いい音出しますバイオリン。兄貴の楽器は空き瓶、これも立派な楽器だぜ。オンボロドアを踏んづけながらかき鳴らします洗濯機だ。フレット持つのはピカピカ光る死んだ親父のハーモニカ。誰に習ったわけではないがなかなか活かせていい音色。そして最後に火消しは年季が物言うテネシーじいさん。ギターに似ている楽器だけれど弦は一本よく弾くよ。さあ皆さん一緒に心を合わせ手拍子ついて足拍子。はい、演奏するのはベアバンド。ご存知リズムはカントリー。さあ皆さん一緒に心を合わせ手拍子ついでに足拍子。演奏するのはベアバンド。懐かしいのカントリーリズム。君も一緒に弾くんだろう。おやおや、サボってられるご身分ですかね。おい、ウェンデル。早く弾けよ。おい、ウェンデル。弾かないなら帰れよ、そこよりどうなんだい。まあまあまあ、そう、喧嘩腰になるなよ。ちゃんと一緒に歌うからさ。そうこなくっちゃ。さあ、行くよ。昔々のその昔、おかしな歌がありました。言葉がなければ歌えない。だから僕らでこしらえた。コードの種類は至って簡単。なんとたったの3つです。最初が G で C&D。G に戻ってはいおしまいだ。変な歌。さあつつましくも情熱的な愛の歌。歌うは我らがリバーリップスマックグロー。頼んだよ、マック。I got a woman, she's got me. Whatever we do, we both agree. She ain't pretty, but I ain't too. The things we like are the things we do. A woman ain't pretty, but she don't swear none. She's kinda heavy, don't weigh a ton. She's my woman through and through. I love her only 'cause the heart is true. Mama, お願い、歌ない。たないでかわいそうなパパをそうなんですよ。このショーは高級かつ上品な雰囲気でお送りしているんです。さてお次はちょっぴりロックでとってもかわいい抱きしめたくなっちゃうそんな女の子、あなたの嬉しい Tears will be the chaser for your wine. After you leave this love of mine, bright lights and taverns, that's where you'll spend your time, and tears will be the chaser.ご機嫌な歌だったよ。まあ、ありがとうヘンリー。ご機嫌なのは歌だけじゃないぜ。まあ、お前さんの好みかい。こらこらこら、言葉を慎みなさい君たち。そうだよ、あの子の好きなのは僕みたいなタイプなんだから。分かった分かった分かったいつまでも彼女のこと言ってないで静かにして、皆さんに次の歌を聴いてもらうんだからいいね。さて次の歌へ行こう。切ないその声が西部の男を惑わせダコタからやってきたスイングの女王スインガーテディバナ。さあ目いっぱい乗ってねテディ。わあかわいいな。 Well there he goes, he hardly knows the heart he's breaking. いいね。 I talked to him, but I don't think he understood. ちっちゃいね。たまには降りてらして、テネシー生まれの怪談師、その名はデイビー・クロケット。わずか3つで熊退治、その名を西部にとどろかす。デイビー、デイビー・クロケット、僕の憧れ。突如と起こる砂煙、スワインデアンの襲撃とライフル立てかけ出す。おいちょっと待てよ、おいあるお前さんもうさっきやったじゃないか。ヘンリー、なんとかしなきゃ。よし、サニー。おい、みんな出てこい。さあどうです。我々一族の仲の良さ分かっていただけました。揉めたことなんか一遍もないんですよ、さて最後まで見てくださった皆さん本当にありがとう。これで我々のショーはおしまいです。またいつかお会いしましょうね。だそうだろうサミー。またおでヤッホー。またいつか来てください。いつでも待ってるから。あまり表